中国とインドのヒマラヤ国境での衝突で、インドは政府が脱中国を高らかに宣言し、インドの経済に影響を与えています。中国はインドの対応は過剰だとして自制を求めています。インドの脱中国は不可能であるとの見方からです。こうした中国の予想を覆すかのように、インド社会は脱中国に本気を見せているようです。こうした中国の誤算の陰には、インドのモディ首相が2014年に就任する以前から、中国の投資家誘致に積極的だったことや、首相就任後も中国との貿易を拡大させ、中国企業の工場誘致を積極的に行ってきたことが挙げられます。また、クアッドと呼ばれるアメリカ、日本、オーストラリア、インドによる非公式な4カ国の軍事協力関係にも二の足を踏み続けてきたことも理由の一つです。中国側はインドによる脱中国が絶対に不可能であり、中国製アプリの使用禁止も過剰な反応と一蹴しています。インドもそれを理解しつつも、モディ首相は、パンデミックがチャンスになるとして、インドの自立を呼びかけています。世界がサプライチェーンの再編を望んでいる中で、インドが中国にとって代わる位置にいると考えている人も多いようです。さらにインドは6月末に日本の海上自衛隊とインド洋で合同演習を行い、陸上に続いて海上でも中国に対して挑戦的な態度を見せています。インド政府は最近のアメリカ政府の動きに呼応し、基地の利用やアメリカ製兵器の販売、機密情報共有に関する協定に次々と署名しています。インドの掲げるインド太平洋海洋イニシアチブは中国の一帯一路に競合するものであり、アメリカの地域戦略と価値観を共にするものとされています。中国にとってインド洋が経済面でも軍事面でも要衝となることから、インド海軍の動きは目が離せないものであり、中国にとっては悩みの種となり得る存在です。編集書簡。中国だけでなく、世界の多くの人がインドの中国製品不買運動は実現不可能で、ほんの一時的な流行に終わると考えていたでしょう。いくら政府や政治家が声を上げたとしても、現実的に無理がありすぎるからです。中国製スマートフォンアプリの大々的な利用禁止なども、特段強制力があるわけでもないようで、愛国心に訴えかけるだけのものかと思われました。経済界からの反発もあり、インド経済を毀損するだけに終わると考えられています。それでもインド国内では愛国者を中心に機運が高まっているようですね。少なくとも短期間でしぼむようなことはないようです。それもこれも政府が非常に積極的な脱中国の動きを見せていて、それに呼応する人たちが現れているからです。国内だけでなく、国外の脱中国の動きも追い風となっているようです。脱中国の最終到着地点は東南アジア諸国が有力ですが、これから経済が拡大していくという意味ではインドも候補として挙がっています。インフラの整備が進み、法的にも海外企業を受け入れる体制が整っているからです。地理的にも良い位置にあります。インド政府がこれを好機と捉えるというのももっともな話です。各国がその動きを支援して米国トランプ大統領が構想を立ち上げた、中国抜きのサプライチェーンが現実化してきたように思います。最初は実現不可能で選挙向けのヨタ話にしか過ぎないと思っていましたが、かなり風向きが変わってきましたね。米中の葛藤が増す中、印中の葛藤も同じように増しています。これが米印の関係をより強固にし、中国の脅威になろうとしています。インドは陸海空で中国に挑戦しようと準備を進めています。フランスやロシアから戦闘機を購入して、国境付近での対決に備えています。中国軍事メディアはこれを一生に付していましたが、中国の自称最強戦闘機も実際どれほどのものやら、ロシアと米国双方から武器を輸入するインドをめぐって、今度は米ロの対立も生まれています。現在インドはロシアと米国両方の兵器を購入していて、両国の綱引き状態が続いています。ただ、近年では武器単体の強さではなく、兵器間の連携、いわゆる生態系が重要視されているため、こうしたちゃんぽん購入ではインド軍の戦力は高まらないという指摘があります。ここがある種インド軍の弱さにつながると思います。一方で中国は国産の統合システムに統一されているわけです。これもどの程度現実的な実力があるかは誰にもわかりませんけど、冒頭でも話した通り、多くの人が脱中国などというものは非現実的なおとぎ話や夢物語だと考えています。それほど中国への依存度は非常に高いです。言うまでもなく、日本とて同じでしょう。中国と断絶した世界を想像するのは難しい。しかし、
世界が中国に対する疑問を膨らませる中で、脱中国という世界が少しずつ想像できるようになってきたのではないかと思います。聖人を装った中国の投資を受けてきた国も、中国の実態、本当の目的が少しずつ見えてきたことでしょう。中国の世界戦略のほころびが徐々に明らかになってきています。新型コロナウイルスが発端となったわけですね。一部では中国が意図的、戦略的にばらまいたという陰謀論がありますが、私はこの結果からもそれを否定しますね。ある時点で中国は米国にとって代わる存在になるかと思われましたが、今はむしろ見る影もありません。中国はこれからどのように踏ん張るつもりなんでしょうね。国際機関のトップに人材をたくさん送り込んで、また聖人コスプレで頑張るんでしょうか。世界の工場の座はこれから南アジア、東南アジアに移っていくでしょうけど、気になるのは人権にひときわ敏感で大声で叫ぶはずの EU 諸国が経済優先からか、香港問題については鳴りを潜めてしまっていることです。むしろ恥を知れと言いたいです。EU 諸国の人々に、とりわけお偉いさん方に、中国もこのような状況を察してか、インドへの態度を軟化させようという動きが出てきているようです。このままだと不利になるというのに気づいているのかもしれません。中国って失速してるんですか？今は世界が失速しているので相対的に見れば中国はマシな方ですね。それも今のうちだと思います。なんで？今が稼ぎ時じゃないんですか？だから今のうちですよ。これから世界が正常化していけば、脱中国の動きは加速していくと思いますね。工場とかがみんなどこかに行くってことですか？そうですね。中国もうまく舵取りをしないと輸出大国から輸入大国になりかねないということです。そんなにうまくいきますかね？さあ、それはわからない。ヨーロッパはヘタレなので、ドイツとかフランスとか。ただ 5G では脱中国が加速していますね。5G ってモバイル通信ですよね？そうです。5G に関しては先進国が相次いで脱中国を表明していますね。じゃあ中国はこれからどうなるんですか？勢いが減速していくと思いますね。これまでのような金に物を言わせた外交は行き詰まると思います。でも急に貧乏になるわけでもないですよね。そうですね。ただ、徐々に陰りが見えてくるのではないかと思います。思いますというより希望的観測です。それに中国が沈めばそれを利用しようと手を差し伸べる存在も出てくるでしょう。なんだ、そうはならないんですか。つまんないですね。これを予見するのは難しいですね。米中の関係次第というところもありますから。じゃあ大統領によって変わるってことですね。そうです。トランプ大統領はデタラメですけど、対中国強硬路線は評価を受けています。そうなんだ。でも落選しそうなんですよね。現状の勢いで言えばそうなりそうですが、開票されるまでまたわからないんでしょうね。ゆるりんはどっち推しですか？トランプ推しです。別に人柄で選んでるわけじゃないですよ。これからもわかりやすい米国でいてくれるから。人柄で選ぶ人っていないんじゃないですか？熱狂的支持者は人柄で選んでますよ。政策じゃないの？まあ、そうかもね。そういえばインドの感染状況はどうなんですか？新規感染者もずっと右肩上がりで、今は毎日25000人以上ですね。世界何位？米国、ブラジルに次いで3位。人数多いですしね。こっちもそういう意味ではどうなるかわからないですね。冷蔵庫にあった柚子胡椒のチューブ、結構大きめのなんですけど、賞味期限が2019年2月でした。使ってないの？あっという間にブームが去って、ほとんど使ってないんです。捨てれば？ゆるりん使わない？使わない。柚子胡椒って鍋の時くらいじゃない？私もどうして買ったのか忘れました。冷やし中華に使ってたのかな？うちには2018年の8月が賞味期限のおろしニンニクチューブ、同じく結構大きめなのがありますよ。まだ使ってますけど。もう2年近くってやばくないですか？防腐剤入ってるし、生で使ってないから大丈夫みたい。やばいでしょ、それ。食中毒になったらまずそれを疑いますね。恥ずかしいですね。保健所の調査が来たら、バカなんじゃないのって思われますよ。炒め物とかに色々使うかと思ったけど、全然使わなかったね。おかしいね。他にもあるんじゃないですか？やばいの。そっちこそ。私はおせち料理の時に一緒についてきた柚子胡椒3種類が2年近く放置されていました。
また柚子胡椒？そう。使いそうで使わないっていう。なんで取っておくの？中身が残ってたら捨てられなくないですか？ああ、そうだね。流しに流すのもね。それなんですよ。あとお酒を飲まなくなったので、缶チューハイとかもうかなり冷蔵庫に入りっぱなしです。あ、私もそれあった。いつかの夏に缶ビールをもらったんだけど、全く飲まずに3年くらい経って賞味期限切れてた。それ飲めるんじゃないですか1個開けてみたけど美味しくなかったから全部捨てた。ちょっと家に帰って賞味期限確認しなきゃ。私、家では全くお酒飲まないからああいうのが一番困る。私も家で飲まなくなってどのくらいだろう。今じゃノンアルコールも飲まないです。他にはあったかな。非常用のレトルト関係も入れ替えないとダメかも。ああ、そういえば魚の缶詰はこないだ切れてたから古いのから食べた。缶詰って大丈夫ですか？賞味期限はそれを過ぎても急速に品質が悪化するわけじゃないから大丈夫。特に乾物なんかの賞味期限は合ってないようなものだから。生ものは危険ですよね。あれは3日以内に急速に品質が劣化するので消費期限が設定されていますよ。あ、違うんだ。そういえば冷凍庫は大丈夫？やばいのありそうです。調べておいてまた発表しようか。そんなことしなくていいんじゃない？恥ずかしいし。